初めて来ましたね。初めて来たっていうか、この道はよく通るんですけど。いや、ちょっとびっくりしましたね。やっぱり、何種類ぐらいあったの ?10 種類ぐらいあったのかな、蜂蜜が。やっぱ全部味が違うんですよね。どれがどれやらわからなくなってくるんですよね。あ、こっちが美味しいなとか、あ、こっちはちょっとなとかなっとると、あれどれが一番美味しかったかわからなくなってくるんですよね。またあれですよね。まあ好きな蜂蜜はちょっと分かんないですけどね、娘がやっぱ大人が食べても好き嫌いというかあるんで、まあソフトクリームだけでもいいんで、まあ嫁さんも好きなんでね、初めて行きたいですね。あ、そうですね、嫁もさっきの子供の国行ってから食べに来るっていう感じでも一日遊べますよね。最初びっくりしましたね。みんな何も持たずに出てくるんですよね。と思ったら中で食べてたんですね。中に持ち帰りももちろんいいんですけどね、まあ簡易的な、まあ工場なんで本当に簡易的なテーブルと椅子でということはあれなのかな、平日は持ち帰りだけなのかな。なんかね、ソフトクリームもなんか、めっちゃ最後は、ソフトクリームだけが一番だな。ソフトクリーム普通に美味しいんですよね。まあさっきも喋ってたんですけどね、師匠ともう夏はね、もういたぞ、もう暑さでね、もう近所っていうのも変ですけどね、もう近くの林道はダメだぞっつって、もう標高が高くないと、かつなんちゅうの、何もないというか、ガレガレでもなく、本当に普通に走って帰ってこれるようなところの標高が高いところという遠くしかないですね。もうね、年齢とともにもう暑さ寒さがダメですよっていう感じですね。うわ、鍋懐かしいな。もう一回滑りたい、滑ってこようかな。4月でこんなに暑かったっけっていう。まあ、ゴールデンウィークか、ゴールデ
ってキャンプでバーベキューやってるじゃないですか。よう夏にバーベキューやるなと思うんですよね。前もね、もうね、真夏、本当に真夏ですわね。7月、8月ぐらいにバーベキュー。もうね、ただでさえ暑いのに、そのバーベキューの熱で暑いんですよね。もう参りましたっていうね。ようみんなやるなと思うのね。冬の寒い時にバーベキュー、寒い寒いと言いながらバーベキューを囲んで、これでビールか日本酒ワインでもいいですけど、ちょっとこう飲みながら体をちょっと温めてワイワイしながら食べるっていうのがいいと思うんですけど、真夏ね、あれは暑すぎてね、もう逆に結構食べる気がなくなるぐらい暑いですよね。まあとは言っても私下校なんでお酒は飲めないんですけどね。なぁと思うの。たまに本当にね、飲んでる人見るとうわ、いいなぁけど、あんなもんよう飲めんと思ってね、味がダメなんですよね。味とその酔うというあれですよね、感じっていうのかな。もう頭がフラフラ、動悸がドキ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 して、さあ今からは止まりますよ、止まりますよ、いいですか。本当にあるんだろうね。あるのかなこれね。ファミマ、ここのファミマ、コンビニがてら山登るというね。こんなすごいコンビニ来ないだろうみたいな。ちょっとね、動画アップしな、ちょっとね、編集というかしたんですけどね、あまりの画質の悪さ、大昔ですわ。大昔の本当に、あれはスマホじゃないね、携帯で撮ったみたいな動画でね、なんかブヨンブヨンブヨン、なんていうのかな、ブヨンブヨンは手ぶれというあれじゃないね、画像がなんかね、ふにゃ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 ってなってますよね。でもう動画アップするのをやめたんですけどね、一回原付のリオでですね、林道走って、しかもそんな昔なんかスマホホルダーとかそんなもないんですから、左手で携帯持ちながらの撮影しながら走ったことあったんですけどね。しかも原付で、うわっ、びっくりした。あれですよ、原付のリオですね、登っていかない。しかも雪がある、また雪がある、もう進まない、汗だくになる、また T シャツ1枚みたいなね、汗だくになって。
はですね、ちょっと私も知らないですね。この辺なんか夜の滝の山の反対側っていう話なんで、ねえ、もう林道行けばいいのにそのままと言いながら VTR できている私。また行きますよ、オフロードね。まあ今日も本当に迷ったんですけど、なんかどうしようかなと思って、やっぱまあ付き合いもあるしなっていうのもあって言ってたんですけど、ちょっと気になる林道が2つあるんで、行ってみたい。まあ一個は多分雪はいいかなと思いながらもう一個はちょっとまだ雪あるかもしれんなっていう感じなんであれですけどね。いやもうね、雪は厳禁ですよ本当に。まだアイスバーンの方がいいですね。転びながらでも進めますもんね、あれ。もうもう埋まって進まないのはね、まあ、参りますわ。本当にね、あれチェーンから、まあチェーンか、買うのが嫌ならロープかなんか巻いたら進めるんやろかな、あれね。みんなこうやってねバイク乗ってますけど、皆さんどこ行くんですか。いい時行きたいなね。前から見たなんだろうね、やっぱ藤原だけぐらいしか想像ができないんですけど、あっちの鈴鹿山脈に沈んでいく夕日ですよね。あれは綺麗だったな。ここ数年では5本の指に入りますね。一番はやっぱり何やったっけ、牧歌の里、岐阜県の牧歌の里のあたりからまた名前が分かりませんが、あの辺のなんだあれ、西側か、西側の山脈、あれもね雲一つなくて、もう本当に青空状態のままこうなんか赤くなってって日が沈むっていうね、めっちゃ綺麗だったな。あれもその時一人じゃなかったもんでね、あれ一人だったら本当に写真撮りたいなってぐらいの。この上かな、この上がねすごい景色がいいんですけど、あそこだね。桜じゃない、桜風物、富山の金さん、知らないとか言われちゃったらね。こんなとこにあるの？何これ？東林寺。あ、これは見逃すわ。いやちょっとセーパー半はきついっすよ。うわ、天候の臨調になったら怖いなこれ。車来とるな。うわ
でちょっとそんなとこにドンって、ちょっと前こんなとこに桜吹雪です。両論の滝の裏っていう感じですね。あ、林道じゃない？そうかな。暑い。とにかく暑い。いや、暑い。じゃあ、まあ、あとですね、まあ終わりというか、帰り道ですね、1時間ぐらい、走って、どうかな、名古屋へ入れるのかな。世界遺産という感じですよね。またですね、オフロード、また近いうちに行くつもりなんですけども、またそちらの動画もですね、よろしくお願いします。まあ、今日ツーリングのこの動画を撮ってる最中はまだ娘の動画も編集してませんし、ちょっと編集が下手くそというかパソコンがよう使いこなせないというか、そういう感じで。すごい時間かかるんですけどね。またよろしくお願いします。山に向かって走ってということで、皆さんよろしくお願いします。みくちゃん、娘のみくちゃんの動画もよろしくお願いいたしますね。じゃあチャンネル登録もよろしくお願いします。頑張ってですね、なんとか増やしたいですね。